こんにちは、はるにゃんです。今回は夏のカラーブルーを使って一足早く涼しげなアイメイクをしてみました。イエイ。それでは今回もレッツスタート。まずはブルーシャドウの発色を良くするためにメイベリンカラータトゥーの綺麗なブルーを塗っていきましょう。そして次に薄めのブラウンを目のくぼみ全体に入れて影を作ります。続いてマットなブラウンを目尻のくぼみに入れ、さらに目に深みを出していきます。そしてさらにさらにまだまだ続きますよ。目尻のくぼみに濃いブラウンを入れてくっきりした目元に仕上げます。そして次にネイキッドパレットのバージンをハイライトに入れ明るくしていきましょう。次にメタリックで涼しげなブルーカラーを黒目の上真ん中に指でつけていきます。次に先ほどの濃いブラウンを目頭を残して目尻から3分の2に入れてぼかしていきましょう。そしてさらに先ほどのブルーシャドウを上から重ねてぼかしていきます。そして次にとってもはっきりとしたホワイトカラーを目頭にのせていきましょう。そしてお次はアイラインです。上下の粘膜は黒を入れるよりもきつくならないのでブラウンを入れていきます。そしてお次はメインのアイラインです。アイラインは黒を使います。私はどうしても長めに引くのが好きなので長めに引いていますが短めに引いても OK だと思います。ビューラーでまつげを上げたらいつものようにマスカラを塗っていきます。まつげくるりんくるりん。続いてチークは夏らしくオレンジカラーを塗っていきますです。そしてお次はハイライトです。今回はゴールドベースのハイライトを使いました。そして仕上げのリップはもちろん私の大好きなオレンジカラーを塗っていきます。マットでもう少しはっきり発色するオレンジでも合うと思います。リップが塗れたらメイクは完成です。やったー。